博多川は福岡県福岡市博多区にある河川。キャナルシティ、博多近くで中川から分流し、博多区の市街地を流れ、須崎公園手前の須崎橋で再び中川に合流する。分流点にはゴム引き布の正規複席が設置され、普段は中川からの流入を防いでいるが、中川の水かさが増すと流れるようになっている。中洲から天神にかけての地域は、 中世に至るまで、博多湾に面した入り江となっており、冷蔵津と呼ばれていた。また、現在の五笠川は、冷江川と呼ばれ現在の住吉一丁目付近で、この入り江に注いでいた。入り江は、次第に陸化が進んで干潟となり、当時の冷江川下流部の流路が、博多川の原型となった。16世紀に比江川の流路を付けえて、直接、博多湾に導く工事が行われ、 1678年頃に入江を区切る堤防が作られるなどして中洲が陸地となった。これにより中洲の西側が中川の本流、東側が博多川となった。その後も陸下が進んで川幅が狭くなり現代に至っている。1991年から博多川夢回廊整備事業と呼ばれる浸水環境整備により、 上流と下流を席で区切る工事が施され、両岸に浸水歩道が整備された。1999年からは、博多座で催される6月歌舞伎に合わせて、歌舞伎役者の船乗り込みが始まった。磯望むほかちょ、墓大石群をめぐる環境変化、小林茂ほか編、福岡平野の古環境と遺跡リッチピアニッシも69、九州大学出版会。 1998年、ISBN4 から873785448、大林安史考古学から見た、博多の展開、大林安史ほか編、中世都市、博多を掘るピアニッシモ、30、会長者、2008年、ISBN978 から4から874156643、ありがとうございます。